ットが走らなくて、悩んでおります。ヘッドを走らせるっていうね、このようにヘッドを鋭く走らせる。どうしてもね、手元だけ動かしてヘッドが動かない、このような打ち方ですね。こういう方が多いですね。ヘッドを動かす、ということで、どうしてもね、手首を柔らかく使ってこのように円運動を作れない方が多いので、練習方法はこのようなタオルを先をこのように結んでですね、このように回してみてください。自分から見て時計回りですね。こっちから見ると反時計回りに見えますね。このように回ります。回してタイミングよく、まずこのように体を回して、ここで回す。そして体の回転で振ると。でこの時手元の位置はね、変わらないんです。ずっと同じ位置、体だけ回るだけです。ですから手元はあんまり動かないでください。手元は動かさずに、この重りの部分がくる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 回って、その下に落ちるタイミングに合わせて体を回すと、ちょうどプレーンに乗るという、こういう考え方になります。この重りがですね、ちょうど下に下がるときに回ること、その前にタイミングが早いと、こういう風にここら辺で回ろうとするとアウトサイドインになってしまうので、ちゃんとバックスイングで体を回してから、このように、体を、回転した後にね、ちょうどクラブを振るという、この円を作るように考えてください。この落ちるタイミングに体を回すということですね。この円運動のタイミングに体の回転が合うかどうかがポイントになります。円運動を回したタイミング、このタイミングですね。ちょうど時計回りで、ここの下に下がるタイミングに合わせてですね、今のところですね、もう一度ここを見計らって体を回転させると、ちょうどこのヘッドの動きとタイミングが合います。ヘッドを走らせるというね、動作と足の動き、これを揃えるということですね。ただ手だけ、ヘッドだけ走らせてもボールには当たりませんから、体の回転とですね、ヘッドの走りをつなげていく、そういうことですね。ヘッドを走らせるためにはですね、タオルを使ってですね、手元の動きと体の回転とを合わせていく、そういう動きですね、をすることで、あまり手元が動くわけじゃないんです。ヘッドが動く、この感覚を理解して、ヘッドを走らせる練習をやってみてください。札幌のゴルフスクール、原田ゴルフ動画レッスンチャンネル、ほぼ毎日夜9時にアップしております。最新動画見逃したくない方は、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。そして、腕の振りを鋭くする動画、関連動画はここをクリックしてご覧ください。